フォロワーの皆さん、こんばんは。ヒロです。ヒロ御朱印インスタライブ、今日、今夜初めてとなります。記念すべき第1回ヒーローインタビューの時間がやってまいりました。新しく、フォロワーの、になられた方もいらっしゃいますので、ヒーローインタビューに、ついてですね、まず簡単に皆さんにご説明をしたいと思います。年明けですね、第7回、スペシャル対談ライブを始めた時に、ちょうどプレゼント企画というところも重なったということもありまして、年明けからですね、フォロワーの皆さんから、週単位で、ライブをぜひ見たいというような声が結構、今年の年明けから増えてきまして、どこかのタイミングで、こう、週単位でそういうライブができればなっていう思いでずっといました。で、まあ今回、先日のお知らせライブの方でも発表させていただいたんですけども、まあ、週1かはわかりませんけども、皆さんに、ショートライブ、30分のショートライブという形で、あと、まあ、ゲリラ配信ということで、日時の事前指定をしないでですね、やる僕たちも、そして見る皆さんにとっても、無理のない優しいライブをこう展開していこうと思いまして、このヒーローインタビューという、新しいライブチャンネルを、今回立ち上げました。で、お知らせライブの時にもお話をしたんですけども、まあ、皆さんロゴを見ていただくとわかるんですけど、まあ、ヒーローっていうのは英語では HERO なんですけど、ロゴを皆さん見ていただくと、HIRO になってます。まあ、ヒロインタビュー。まあ、ヒロに引っ掛けて、ヒロとヒーローに引っ掛けてですね、ヒロインタビュー、ヒーローインタビューということで、ちょっと引っ掛けた、新しいライブチャンネル名にしました。で、新しくフォローになられた方も結構大勢いらっしゃるので、改めてちょっと冒頭ですね、せっかくの機会なので、このヒロ御朱印インスタライブって何なのというような方もね、多くいらっしゃると思うので、これをご説明しますと、昨年の、7月に初めてインスタライブを、まあ、スタートをして、ちょうど1年と1ヶ月ぐらいが経ちました。で、現在はインスタと YouTube の方で、6つのチャンネルを、まあ、持ちながら配信をしているんですけども、皆さんも多くの方はご覧になっていると思いますけども、月1回全国の自社の仲良しさんを巡る、スペシャル対談ライブ、そして自社同士のですね、ご縁をプロデュースする、ご縁フェス、あと3ヶ月に一度、自社のゲストの方を招いてスペシャル対談ライブを振り返るライブ、そして、仲良しの、自社さんへですね、突撃訪問する自社に行ってきたシリーズ。あと YouTube 版になるんですけども、実は自社で、こう、役職ですね、をいただいている自社さんがありまして、そちらの、自社さんの方を、紹介していく御朱印セレクションということで、現在、このヒーローインタビュー含め6つのライブチャンネルを、駆使してですね、視聴者のライブ、フォロワーの皆さんに、楽しいライブを展開できるように、今、そのような、配信をしております。で、今日がこのヒーローインタビューの1回目ということで、今回に限っては、日時を今日事前にお知らせをしてですね、今日は、時間を拡大してお届けをしたいと思います。どうもバッジありがとうございます。ね。ありがとうございます。ね。でですね、もう、前回のお知らせライブ、そしてストーリーズの方でも、皆さんにはお伝えをしましたけども、今日はですね、僕の MC として、ヒーローインタビューの、ライブパートナー、MC としてですね、MC じゃないですね、相方として、ヒロ御朱印インスタライブでも、おなじみの、愛知、如意輪寺、五十嵐ご住職こと、シウワさんとですね、このヒーローインタビューという新しいライブチャンネルを今後、展開していきたいと思います。それではですね、まあ、皆さんも、きっと楽しみにしていると思いますので、これよりですね、シウワさんをお呼びしたいと思います。はい、皆さんこんばんは。ね、
こんばんは。ありがとうございます。あ、バッジもありがとうございます。それでは、シューアさんをお呼びしたいと思いますので、今しばらくお待ちください。シューアさん、こんばんは。こんばんは。どうも、しおさん、今、僕の声、ちゃんと聞こえてますか？はい、聞こえてます。はい、ね、今、皆さんね、コメントでね、こんばんは、こんばんはとね、いろいろ入ってきていただいてます。しおさん、これ、さっき、しおさんがバッジ送ってくれたんですか？あ、送らせていただきました。ありがとうございます。しおさん、どうも、ありがとうございます。頑張ります。ぜひ、応援させていただきたいと思いますので。はい、ありがとうございます。はい。それではですね、シオさん、まあ、今回、記念すべき第1回、拡大版のヒーローインタビューということで、今回はですね、もうシオさん、スペシャルゲストとしてのご登場ではなく、もう、ライブパートナー、僕のもう相方としてですね、今日はこのヒーローインタビューをですね、楽しく2人で盛り上げて、皆さんにね、喜んでいただければと思いますので、よろしくお願いします。こんばんは。お願いします。はい。で、シオさん、まずは、まあ、僕とシオさんっていうふうになるとですね、もうこれはね、やはり皆さんにやはり直接お話ししなければいけないと思うんですけども、今年の7月からですね、まあ、僕の方の、ヒロご神道特務のオリジナルご神帳、まあ、これをですね、両輪寺の、お寺の修繕事業のチャリティーとしてスタートしまして、約1ヶ月間で全国大勢の方から、お申し込み、ご寄進がありました。まあ、それをですね、ちょっと志和さんの方から、まあ、ご報告とご礼関連で、ちょっと志和さん、冒頭お話しいただいてもよろしいでしょうか。あ、はい。この度は、ヒロさんのご神帳に関しまして、多くの方々からご購入をいただいて、それがまた、当山の、まあ、修繕事業のご寄進に充てさせていただくという運びでございました。実に多くの方からお申し込みと、あるいは励ましのお言葉と、たくさんのまあ、コメントとかですね、メールとかでいただきまして、非常に嬉しく思っております。この7月からの、まあ、本当1ヶ月間でしたけれども、実に多くの方といろんなやり取りをさせていただきました。その中で、もうこれだけの方々とつながっているんだなっていうことを改めて実感いたしまして、またそれを土台で、企画していただいたまあ、ヒロさんには本当に、ありがたく感謝申し上げております。この度は誠にありがとうございます。まずは御礼を申し上げます。ありがとうございました。はい、シワさんどうもありがとうございます。まあ、今日はもうスペシャル対談ライブではなくヒーローインタビューということと、まあね、もうお互いに気心していたシワさんとの、まあ、ヒーローインタビューなので、もうね、スペシャル対談ライブとは違って、ね、肩の力を抜いてね、気軽にフランクな感じでね、やっていければと思いますので、皆さんからのね、こうコメントもね、いろいろこう、こっちの方でも、いろいろこう、読まさせていただきながら、ね、皆さんとこう一緒にね、一体となってこうライブをね、作っていければなと思います。で、シオさんすみません、さっきちょっと触れちゃったんですけど、MC の時、すみません、バッジありがとうございました。あ、とんでもないです。もう頑張っておられるんで、もう少しでもお力になれればと、励ましの部分もありますんで、ぜひ。ありがとうございます。まあ、僕も実はね、あんまりちょっとよく分かってなかったんですけど、僕の職場の友達とかが、インスタの話をちょっとしたときに、その、今、インスタライブでこう、バッジでこう、応援みたいな感じの話をちょっとしてたんですね。で、僕もちょっと、これまでまあ、スペシャル対談ライブとか振り返りライブとかで結構、MC を、まあね、うまくやっていかなきゃいけないっていうところもあったので、なかなかこう、バッジを応援で送っていただいた方に、ね、その都度、こう、ありがとうとか、ね、お礼の言葉はちょっと言えなかったんですけど、まあ、ちょっとその友達と話をしてたら、ね、バッジとか送ってもらったら、ライブ中にね、一言ありがとうとか感謝の言葉を言ってあげると、ね、きっと喜ぶよっていうことを言ってましたので、まあ、その辺はまた、このね、僕も、MC やりながらできる限り、ちょっとその辺もね、反応していければなと思いますので、よろしくお願いします。お願いします。
で、シュワさん、僕、やっぱりこう、シュワさんというと、やっぱりスペシャル対談ライブの過去の今までのこのゲストの中でも、まあ、特にこの、ご縁を、こう、広げられてるなっていう印象を僕、個人的に持ってるんですけど、やっぱりそうですか。こう、シュワさんの方のいろんなこう、周囲の方から、こう、ヤッターマンのシュワさんという印象がすごく強くて、ね。本で、当でシュすワさね。ん、ちなみになんですけど、僕の知ってることと知らないところもあるのかもしれないんですけど、シュワさん、ちなみに、このスペシャル対談ライブ、シュワさん第3回、昨年の9月にご出演以降を、ヒロさん、このヒロご主インスタライブを通して、こんな方々とご縁つなげたんだよ、なんかそのヤッターマンとの話も絡めて、ちょっとぜひよかったらお話聞かさせていただいてもいいですか？そうですね。でもやっぱり一番最初はその、堺香取神社様と福泉寺さん、まあ、ですね、とのライブでのちささんの質問からがきっかけだったじゃないですか。ね、で、それで、そこから、まあ、その中で、プレゼント企画だったんですね。ね、色紙5枚に合わせて。で、急遽ヤッターマンが描きたくなったっていうのがあったので、そこから本当に出発しましたので、やっぱりそこから、の流れだと、堺香取神社さんで、福泉寺さんには、その一緒にライブに出させていただきましたっていうのもあっての、記念で、お渡しさせていただいて、で、その後、なんか、コメントでのやり取りだったのかな。で、そこの中で十三神社さんですね、能登さんのところにも送らせていただいて、で、その後万円さんから実は後輩さんの、イラストをいただいたんですけど、で、その流れで万円さんの方にもお返しで 送らせていただいて。で、その後は、やはりもう、能蔵院さん、星さんのところもね、以前、御朱印帳もいただいてたんで、それに合わせて、本当に押し付け的に送らせていただいて、おりましたね。多分それぐらいでしたかね、お渡しさせてもらったのは。ね、本当にあれですよね、振り返りの時の福泉寺の、知佐さんの、あの質問がなかったら、やったま生まれなかったですからね。本当ですね。自分の中でも本当にさらにヤッターマンに対する思いが強くなりましたから、はい。ね、僕もまあ、ぶっちゃけ言ってしまうと、ちょっとやったま世代ではないんで、まあ、あんまりこう、アニメを見ないっていうのもあるんですけど、やったまってあんまよくわかってなかったんですけど、もう、シュワさんがすごくもう、ヤッターマンがもう代名詞になっちゃってからは、ヤッターマンってね、ネットでググりましたよ、ちゃんと。ありがとうごね。ざいます。もうね、ヤッターマンっていう名前はね、もう国民的アニメなんでね、知ってたんですけど、ヤッターマンじゃあ実は、どんなキャラクターがいて、ね、どんな主人公がいて、どんな悪役がいるのかとか、さっぱりわかんなかったので、いや、でもうもね、実際僕もほぼほぼ実はあんまり内容は見てなかったんですよ。今世代っちゃ世代だったかもしれないんですけど、歌がすごい好きで、ヤッターマン、やっぱノリノリで元気になれるっていうのあったので、やっぱりそこで、まあ、そこからまたやっぱりいろんなね、ことも僕も調べるようになって っていうことです、本当に。はい。ねえ、本当やっぱりシワさんの影響で、やっぱりね、こうもう20代とかね、10代後半の方とかも結構ね、ヤッターマンのこととかでこうコメントでね、触れてくれる方とかも結構いましたんで。ね、やったまあ死ぬほど面白いんですって書いてましたから。ねえ、そうっすよね。まあね、だけど本当シュワさんも本当にヒロゴ審査ライブの出演を通してね、いろんな方とご縁を広げられてるということで、僕もそれをちょっと伺えて、今、ね、本当に企画側の人間としてね、本当大変嬉しく思います。またこれからもどんどんね、良縁を広げていただければと思います。本当ですね。嬉しいです。はい。で、翔さん、まあ、ちょうど今日8月の27日ということで、はい。もうね、もう来あと週1に週は間ですもうね。早くも、もう9月になるということで、
柴さん、ちょうど来月の9月のこう御朱印をこれから練り上げて発表っていうような今時期じゃないかなと思うんですけど、そうですね、毎月やっぱりこの時期ぐらいになると、そろそろっていう、感じにはなってますね。ね、なので、翔さん、よかったら、今日は初回拡大版の日なので、よかったら、翔さん、なんか9月の御朱印とか、ね、せっかくこのタイミングなので、よかったらご紹介とか、ぜひいただいてもよろしいですか？そうですね。ぜひまた皆さんにも見てもらいたいなと思っておりますので。で、皆さん、どうですか？翔さんの御朱印、来月の新作、見たいですよね。どうも。ね。すいまこせれん。ね、コメントの反映が10秒、15秒後ぐらいなので、ね、多分皆さんコメント打って送ってくれてると思うんですけど、こんばんは。皆さん、こんばんはって言ってくれてる、嬉しいです。ね、嬉しいですよね。やっぱりコメント送っていただけると、やっぱ嬉しいですし、僕も、参加する視聴者側になった時に、やっぱりコメントを反応してくれるとやっぱりすごく嬉しいので、やっぱその気持ちがわかる分ね、僕も精一杯反応したいなと思います。ああ、すごい、見たいです、見たいです、すごい。これは、シューマさん、ぜひ、ちょっとここは、嬉皆さんしいでの、すね。あ、台本 福田福さん、田八重田さん、神社の福田さんが今ね、来ていただいてます。タイミングあ、わかんそうない だ、僕ね、シューマさん、ちょっといいですか？ね、今、ご覧になっていただいているライブ視聴者の皆さんに、ちょっとね、一つだけ僕ちょっとお願いがあるんですけど、結構、しおさんもわかると思うんですけど、僕らこうやってる側って結構コメントを拾いながらやるって結構大変じゃないですか。で、なので、ぜひ視聴者の皆さんでこう、あ、どこどこ神社とかどこどこ寺の方が今入ってきましたとかなったら、ぜひコメントで反応していただけると、僕たちもそれで気づけて、あ、人入ってるんだとかわかるので、ぜひね、反応していただければと思います。ひとまず、八重田神社の福田さんが入ったことだけはキャッチできたので、ね、福田さんこんばんは。こんばんは。ありがはい。とうございまそれです。は、翔さん、もうね、皆さん見たい見たいということなので、ぜひよろしくお願いします。で、ちょっと画面変えて、あ、はい。ぜひぜひ。見ていただきたいと思います。はい。じゃあちょっとお今時の、間ください。はい。今、修和さんが準備をしていますので、今しばらくお待ちください。ゆうわさん人気者だからな。しまった。ちょっと待ってくださいね。あ、はい、全然大丈夫ですよ。ちょっと待ってくださいね。ごめんなさい。ネギ。そうしましたらですね。当山の月限定御朱印は毎月2種類用意しております。で、その中で、一つは、やはり、仏様や、うちの宗派の宗祖であります弘法大師とかの教えとかっていうのを中心にさせていただいておりまして、まず一つがこちらですね。直書きになっているのだとこちらになります。うわー、ちょっすごい。とあれですけど、真ん中に梵字を書かせていただきました。これはい。はバーンクって読むんですけれども、大日如来様の梵字うですね。ーん。そしうーん。て赤い部分が、ちょっと読みづらいかもしれないです。般若心経秘笺っていう、弘法大師が表された、書物がございます。般若心経っていうお経を、こう密教的解釈で、表したもので、非常に長いんですけども、その中の般若心経秘笺という中の文から、一文入れさせていただいた、言葉なんですね。はい。こちらがですね、黒い部分ですね、ここの黒い部分は、真言は不思議なりって書いてあります。真言は不思議なり。感受すれば無明を除くって書いてあるんですけども、真言っていう、うちも真言宗でございまして、その中でよく真言というのをお唱えしたりします。そしてその真言というものは非常に、もう理屈ではなくて非常に不思議なものであると。そしてそれは、それを見ること、そしてそれを感じて、お唱えすること、
そうすれば、自然と心の中のモヤモヤは晴れていきますっていうふうな意味でもあるのかなって思っております。で、この遍照金剛というのは弘法大師のお名前でもございますので、この遍照金剛、これを弘法大師が表されましたよっていう意味につながっている直書きの御朱印。で、この御朱印の名前はそのままですね、真言は不思議なりっていう9月の限定御朱印となっておりこまれがす。9月の限定御朱印なんですね。はい、そうです。わあ、今ね、修和さん、ご紹介いただいてるときに皆さんがね、やっぱり梵字がすごい素敵です、素敵ですってたくさんコメント入ってたんですけど、ありがとうございます。修和さんね、福田さんも、八重田神社の福田さんも反応してて、この梵字が欲しいって。ねえ、ありがとうございます。ライブ視聴者の皆さんもきっとね、ご存知の方とか、八重田神社でね、福田さんといろいろお話しされてる方、きっと知ってると思うんですけど、福田さん、すごくね、梵字すごい好きって僕聞いてたんで、そう、私も前コメントでちょっとやり取りさせてもらって、福田はい。さんすごい梵字が好きって言われてたんで、うん、いや思いましたね。ー。福田さんね、ちなみになんですけど、今うん。この前7月にヒロ御朱印 .com のオリジナル御朱印帳、あったじゃないですか。あれ結構、フォロワーの皆さん、DM でやり取りしてる方、LINE でやり取りしてる方、双方いるんですけど、結構、ヒロ御朱印 .com の御朱印帳で、過去のスペシャルゲストの寺社で御朱印を巡っていきますっていう、そのスペシャルゲスト専用の寺社専用にするって方が結構多かったので、そうですか。これきっと多分、修和さんが来月、その御朱印帳に手話さんこれぜひっていう方結構多いんじゃないかなと思います。嬉しいです。それだったら嬉しいですね。僕もね、結構あれですね、今ちょうどお話が出てた福田さんもそうですし、境香取神社の佐々木さんとか、あと、そうだな、柔道神社の能登さんとか、結構、なんだろう、あとあれか。本陣のサンキューさんとかもそうなんですけど、ヒロ御朱印 .com の御朱印帳を見たよって、あとね、聖法院の竜禅さんもおっしゃってましたね。はい。なのでね、それってなんか嬉しいですよね。そうですね。もう、いろんなところに、ね、存在している。素晴らもうね、し今コメントでもね、私もその一人ですって方いらっしゃるので、い。ねえ、あ嬉しりいがでとうすよございね。ます。で、そこでなんかあれですね、ぜひ前後の方、待ってる方がそれをね、持ってたら、私も持ってますっていうところからね、その視聴者さん同士のご縁もまた広がればいいなと思いますので。本当ですよね。嬉しいではい。すよね。じで、こゃあ、れが直書きだったんで、で、一応書き置きもありまして、同じ種類なんですけれども、どこ行っちゃった？私もです。そうですよね。結構ね、多いんですよ、これ。自社専用にされる方が。はい。これは同じ、書き置きの2本になるんですけども、こちらはまた別で、ございます。志麻この、さん。はい、弘法大師、すいはまい。せん、今説明中。今ね、福田さんのコメント入ってて。10人以上。八重田神社もう12以上来てるって。い素やー、晴らこれはね、嬉ししい。いですね。もう、マーエ聖さんと法こ院にも行っさん、たっ上て皇。書いてある。竜禅さん、マーエさんとこに行ってるんだ。いやーね、いろいろなところね、巡っていただいて。じゃあ、潮さん、すいません。引き続きご説明よろしくお願いします。文字は一緒です。ただ、ここに、先ほどのだと、梵字が入っている場合と、あと、書き置きの場合だと、こっちにお大師様がおられるっていう感じですね。一応、そんな雰囲気です。こすのお大師ごさん、いかっこな。いいですね。で、もう一つが、仏様にちなんだものでございます。8月は不動明王だったんですけれども、9月は、普賢菩薩様ですね。普賢菩薩様、こちらになります。で、こちらに梵字書かせていただいてます。普賢菩薩様の、お梵字になりますので、これで安って読むんですけども。ありがとうございます。で、普賢菩薩と書いてありまして、この隣が密号という、また別の名前ですね。普賢菩薩様の別のお名前が真如金剛っていうふうにお名前
がありまして、でこの中に、その普賢菩薩様に関わるお徳ですね、が書かれておりまして、光明の中に諸暗を発す、これを照らすこと、日月を超えたりって書いてあるんですが、いろんなこう暗闇の中で、その普賢菩薩様の光というものはあらゆる闇を破っている、そしてそれを照らすことは太陽や月の光よりもとても早いっていう意味でもございます。その光が届くこと、皆様方にその普賢菩薩様のこのご真言を唱えると、こうその光がこう自分の心の中でふわっと広がっていくよっていう意味でもありますね。はい。で、こちらにですね、合わせて、普賢菩薩様のご真言が書かれています。これが「オンサンマヤサトバン」っていうことなんですね。ヒロさん、聞こえてます？はい、聞こえてますよ。ちゃんと聞いてますよ。おお、あ、よかった。止まっちゃったかと思った。はい、全然大丈夫ですよ。オンサンマヤサトバン、オンサンマヤサトバンって読むんですね、これが。これが普賢菩薩様のご真言でございます。で、これが直書きでございまして、で、書き置きがこちらになりますね。同じ言葉なんですけども、ここの部分が、ここが直書きだと梵字ですけど、これ漢字で表しています。オンサンマヤサトバンっていうふうに書いてですね。これが普賢菩薩様の書き置きの方の御朱印となっております。そうすると、9月は、翔さん、直書きと書き置きでそれぞれ何種類みたいな感じで、ちょっとおさらいで、ちょっとご紹介最後していただいてもいいですか？そうですね。直書きだと、はい。先ほどのこちらですね、真言は不思議なりっていうものうん。と、いやー、こで、れはこすちらごいな。はと普賢菩薩い。となっておりまして、で、書き置きも同じく、真言は不思議なりと、こちらも同じく、普賢菩薩様っていう形で、表しておりま翔さん、今、ご主人を紹介してるときに、コメント結構入ってて、す。はい、全然今見れなかったです。ああ、もちろん、もちろん、僕の方でフォローしますんで、やっぱり、ヒロご主人とトコブのご主人帳で巡られてる方がすごく多くて、その中でもやはり、シュワさんは一番初めにお願いしましたとかっていう方が結構コメント目立ってたんで、やっぱり、シュワさんで一番初めもらってから、他のゲストの方に回ろうって方多いみたいですね。あ、本当ですか。ありがとうございまうん。す。嬉しい。ええ、今こうコメントも見感て謝まし申たしけ上げます。ど、福田さんのところもそうですし、リュウゼンさんのところとか、あと、サンキューさん。いろんな、あと、マーエさんとか、いろんなところでこう、もらってます。これからももららっいに行てきまますすという方ね。がコメント入ってましたので、はい。これはね、スペシャルゲストのね、自社の方々もね、きっと喜ばれると思うので、これはね、なんか楽しいですよね。まあ、シュワさんも楽しいですよね。こう、前後がね、ああ、あの人だって分かるとね。あ、そうですね。やっぱりそう、ヒロさんのご身長がもしね、こう来たら、やっぱり前の方とか見ちゃいたいですもんね。見ちゃう。お、マーヘンさんのとこ行ったとかね、ああ、なる八ほ重ど田神社さんね。行ったみたいな。見ちゃう。うん。結構見ちゃいます。シオさんはあれですか？今日は、まあ、せっかくの今日初回拡大版ということで、もう第2回目からはもうね、ショートライブ30分限定、あとはもう、事前予告なしのゲリラライブ配信っていう形になりますので、今日の今回がもう本当にスタンバイしてライブを見るっていう、多分最初で最後のヒーローインタビューになってくると思うので、シオさんね、今、この金曜日のね、夜お忙しい中でも多くの方がライブ、バジありがとうございます。ありがとうございました。ね、ちょっと反応していこう。バジありがとうございました。シロさん、なんだろう。ありがとうございま金す。曜日のこのお忙しい中でも皆さん、こう、ご覧になってる方が多いので、シロさん、せっかくなんで、よかったらこれ、どうですか？ぜひ、皆さんの前で。これね。はい、ぜひ、
どうでしょうか。あ、もちろん、実際に書かせていただきます。いいですか。はい。はい、ね、ありがとうございます。そうしましたら、普賢菩薩さんにしましょうか。はい、もうぜひぜひ、もう、シュワさんが一番、もうね、視聴者の皆さんに、ぜひこれをっていうのがあれば、ね、そうですおね。披露目を、ちょっとね、本当はね、9月1日からですけどね、このライブのために今日は特別に8月の27日から、こうね、実際に見させていただくということで、じゃあ、シュワさん、ちょっとシュワさんの方の、そちらにお任せしますので、ちょっといいですか？ご紹介兼ねて、ちょっと進めていただいて。あ、はい。いや、一曲、一曲。一曲ないんですよね。まあね、どっかの回ではね、ゲリラでやりたいと思います。そうですね。じゃあ、今から普賢菩薩様の先ほどの御朱印をですね、ちょっと書かせていただこうかなと思ってます。少し、ちょっとまだ慣れてないんで、もたつくかもしれません。すいません。ああ、全然。わあね、皆さん、これ9月1日から頒布されます9月の限定御朱印をですね、今日第1回目のヒーローインタビューということで、8月の27日の今日、フライングしてですね、書いていただけるということなので、ぜひね、皆さんね、ライブ越しですけど、ご覧になっていただければと思います。じゃあ、柴さん、お願いします。あ、結構、バッジありがとうございます。どうもありがとうございます。ね、ヤッターマンの歌はね、これから、このヒーローインタビューを、回を重ねていく中で、どっかでね、シュワさんの生歌もね、どっかでやっていきたいなと思います。やるの？ ね、なかなかこのアングルでね、こう、見るっていうのもなかなかないのでね、ここはちょっと皆さん、こう、じーっとね、見ながら、ね、ご覧になっていただければと思います。やっぱりさっきの福田さんとかね、視聴者の皆さん、コメント入ってましたけど、やっぱね、凡事はね、やっぱりね、すごい、じゃないか。かっこいいですよね。ね、こう、皆さんこう見ていただくと、あ、こういうところから書いていくんだっていうね、その書き方のね、そういうのもこういろいろあって。ヒロさんが歌って、シューアさんが演奏。それもいいかな。そうなんですよ。あ、シュ僕ワはさんってあれなんですね。こう、端から書いていくんですね。まず両脇を固めたいタイプです。おー、ね、これもね、なかなかこう、実演でないとね、なかなかこう、見ることができないと思うのでね、皆さん、シュワさんってこの両端からね、こう書いていくようなので。わんわんわん。いこれ今。やーねー、ほんとね、凡事をこうね、生で見れるっていうのはね、かつ皆さんこれ、9月1日に出るものを皆さんね、もうフライングして、8月のね、27日の今日ご覧になってますので。ちょっとこちらの梵字が金なんですけど、今、下地が黄色なんで、金が見にくいかもしれないんで、ここだけちょっと色変えますね。あ、はい。この書く順番が皆さんね、こうやっぱり誤信できましたってなると、もうすべて書き上がった状態でご覧になるケースがほとんどだと思うので、ね、あ、如林寺の修和さんに関しては、両脇から書き始めていくっていうのをね、このなんかライブで見れるっていうのも、これもね、貴重な絵だと思うので。わあね、皆さん、固唾を飲んで見守るという、まさしくこの、ね、状況だと思います。ちょっとこの場を利用して、バッジを送っていただいた3名の方、どうもありがとうございました。かっこいいなぁ。で、これで、アンって読むんですね。アン。はい。あ、福田さん、あれ、あ、伊藤さん。徳勝寺の伊藤さんに教えてもらった一文字しか書けません。いやー、てかね、福田さんももうね、最近なんか画力がめきめき上がってますからね。
ね、す徳ごいで商寺す、のすごいです。伊藤さんはね、昨日 LINE いただきまして、ちょっとやりとりしたんですけど、ね、伊藤さんもね、達筆な字を書かれますので、伊藤さんとちょっと LINE やりとりしてたんですけど、今度コロナ落ち着いたら遊びに来てねって LINE 来たので、ね、はい。まあ、僕もね、伊藤さん、あと、奥様、春くんと、せいじくんにね、また会いに行きたいなと思ってますので、落ち着いたらまた徳勝寺さんにも伺いたいなと思います。伊藤さんには LINE でね、僕何をどう返したかというと、今度突撃ライブで伺います。笑うっていうふうにね、送りましたので。すごいなぁ。もう、シウマさん字が達筆すぎて、もうアートですよね。恐れ入りねえ、ます。皆さん、なかなかこのアングルでこう、描いてるところをこうね、見るっていうのはなかなかない絵だと思うので、いや、僕も本当にね、やっぱりいろんな描き手さんがいてね、やっぱりこう、右からこう、順に描いていく方と、まあ、シウマさんのように、両端から描いてから中を描いていくっていう方ね、いろんな方がいますので、シワさん、書きながら僕喋ってって耳だけ反応してくれるって大丈夫ですか？はい、今ね、福田さんがね、今度カメラマンやりますって言ってくれてますよ。ああ、そんな恐れ多い。でも嬉しい。ねえ、福田さんとね、シワさんもね、スペシャルゲスト、福田さんが第10回、で、シワさんが第3回ということでね、今は、スペシャルゲストの輪の LINE グループでお二人ともつながってまして、ね、本当に今夜もね、スペシャル対談ライブを通してご縁を広げてつながられてますのでね、ぜひね、この今コメントで、このライブとコメントっていう関係ですけどね、ぜひ、僕はお二人とも会ったことあるし、お二人とものことよく知ってるので、ぜひね、福田さんと周和さんにはぜひどっかでね、ご対面してもらいたいなと思います。会いたシいオでさん、す今度あれですね。ね、シオさんがコロナ落ち着いて関東遠征来た時には、ぜひ、福田さんと僕とシオさん3人でご飯でも。あ、お願いします。はい。ね。あと逆に福田さん、コロナ落ち着いたら一緒に愛知に、遠征にね、ぜひ行けたら、ね、南知多方面ですね、美浜町とか、シオさんとか、マミさんとか、ゆかりさんのね、スペシャルゲストに出られ、ご出演いただいた方々をね、一緒にね、福田さんと巡るっていうのもなんか楽しいんじゃないかなと思います。そうですよね。お寺の方、達筆な方多いですよねって来てますけどね。いやーね、お寺の方もそうだし、神社の方もそうですけど、達筆な方、本当多いですよね。もうね、僕これお世辞抜きなんですけど、もうね、お寺のご住職、神社の神職さん、もうね、字もうまい、絵もうまい、あとなんか歌もうまいし、もうね、すごいなって思います。もう完全できリまスしペた。クトもですね。はい、翔さん、これ、ちょっと、どんなこと書いてるって改めてちょっとお話しいただいていいですかね。ここからご覧の方もいらっしゃると思いますので。そうですね。先ほど赤い部分が梵字で、これ普賢菩薩様の主事と書いて種字って書くんですけども、はい。一文字で表すとっていうことですね。普賢菩薩様一文字で表すと、この安っていう字になります。そして普賢菩薩、そして三つ号が身如金剛。ちょっとここまで来ると、ちょっとマニアックな感じになっちゃいますけども。で、この普賢菩薩様のお徳といたしましては、光明の中に諸安を発す。これを照らすこと、日月を超えたりっていう。これも私たちが普段お唱えしている、法要の時にですね、普賢菩薩様のお徳を称える、文章があるんですね。その中にこの言葉は含まれています。光明の中、もちろんそれは普賢菩薩様の光明というものは、こういった、あらゆる諸々の闇を、暗闇をこう破るっていう意味でございまして、で、その、これを照らすことっていうのは、その光が届く、速度みたいなものですかね。それはもう日月を超えたり、に、あの日の光や月の光よりもさらに早い、即日に光は照らされますよっていう意味でもございます。そしてこちらが、
その普賢菩薩様の御真言ですね、御真は言。い。で、上から「オン」こう、僕の場合こういうふうに言ってます。オンサンマヤサトバン、オンサンマヤサトバン、オンサンマヤサトバンっていうふうになっております。私たちも普段お唱えさせてもらっている普賢菩薩様の御真言。これを唱えると同時に、この普賢菩薩様を思い描いていくっていうことは大事ですね。もうこのね、ライブをご覧になった方は、この9月限定御朱印がね、この8月中にこう実際にね、生で書くところを見れたってことだけでもラッキーですし、きっとこれ多分多くの方が初めて見たっていう方多いと思うんですけどね、妙輪寺の周波さんに関しては、まず両脇から書いて、そこからね、中を書いていくっていう、やっぱりそね、ここフのォーカス。柿木さんのね、やっぱそこのね、書き方っていうのもね、改めて、へえーと思った方ね、たくさんいるんじゃないかなと思います。シュワさん、もうね、書いてるときね、もうコメントでね、凡事素敵です、素敵です、すごいです、素敵です、とかね、ややっぱ嬉ね、しいです。恐縮で皆さす。ん反応がね、やっぱり、反応コメントほぼ一緒ですね。いやう嬉しいー、です。すごい。本当こうに。いう素敵な字を書けるのが、すごいな、もう感動ですよね。いやー、いいもの見させてもらってるなー。いや、ちょっことれこはれ貴重な。大きかったんであれなんですけど、まあ、実際にはこれですね。このああ、はい。サイズになね、りま今す日はのね、で。皆さんに、ご覧いただけるようにと、ちょっとね、大きめの紙に書いていただいているということで。シオさん、僕ちょっと小耳挟んだんですけど、なんかシオさん、シオさんがね、師匠としてリスペクトしてる、脳沿いに星さん。星さんの方では今のお任せ御朱印みたいなのも、頒布されてますけど、すごいでなんすよね。か、シワさんもちょっと星さんに影響を受けたのか、なんかお任せ御朱印をなんか始めたってちょっと僕小耳に挟んだんですけど、まだ、大々的にはちょっと言ってはいないんですね。あれ、そうだったんだ、言っちゃった。いいんです、いいんです。それで、でも中には、まあ、実は、御朱印を求められる中で、住職の、私の何か、お任せでっていう人の中には結構見えまして、そんな中で、時折書かせていただいていたりもしますね。すいません。ルイさん、バッジありがとうございました。シワさん。よかったら、ちょっと今、そこまで言っちゃったのが何なんですけど、なんか、お任せ、このライブ視聴者の皆さんが、今、いろんな北北海道、南は九州、沖縄から皆さんがですね、きっと、シュワさんに、お任せでーって言ってると思うんですよ。皆さんどうですか？コメントでぜひ反応してください。お任せでーって言っていただいて、ね、これが多分きっとお任せでーってこうババババババってなれば、シュワさんもね、きっと首を縦に振ってくれるんじゃないかなと思うんですけど、ね。僕もなんか、ほんと言っちゃまずかったこと言ってしまったってことで大々的になってしまう。あ、シュワさんお任せ来ましたよ、お任せ。裏メありニュー。がとうございます。裏メニューじゃなくなっちゃうの、これ。お任いや、でせ、も、お任せ。シワさん。もうこんだけお任せ嵐来ちゃったら、これはシワさんもう、行くしかないんじゃないですか、これは。お任せでーって皆さん見たいですよね。ありがとうございます。じいや、でゃあ、シワも、さん、お任せはね、あれですよ、本当にいろんな意味でプレッシャー、誰かバッチが。バッジありがとうございます。どうもありそうがとなんうございます。すごい、お任せ、お任せ、お任せで。みんな、お任せでお願いします。皆さん、コメントひねってますね。あ、星さん。ノーあ、ゾ星さんじゃない。ーエルさん。星さん来てる。シオさん、星さん来てますよ。知ってる。知ってうます。わー。あ、これね、ちょっといいっすか？これ。福田さん、お福任田せってなっさてる。ん。福田さん。お任福田せですよ。さん。星さん来てますよ、ライブ。見に来てくれてますよ。いや、福田さんは、梵字を書かれるね、星さんと周和さんのね、梵字、すごくいいんだよなーってね、いつも僕、やいだ行った時に言ってくれてるんで、
や、これ、星さん来てるんで、福田さんもテンション上がってますよ、これきっと。いいや、これすごいやなぁ。今、ライブに、福田さん、星さん、そして修和さんがいるという状態で、皆さんまたね、他のスペシャルゲストさんが来てたら、僕らが気づかなかったらね、ぜひ教えてください。じゃあ、修和さん、やもう、星さこんん。だけお任せの嵐で、かつ、師匠と崇める星さん来ましたので、これどうしは、よう、どうしましょう。バッジありがとうございます。ありがとうございます。いや、緊張しました。おっさん。あ、ねえ、参拝いけないから、ぜひとも拝見したいってね。そうですよね。あ、ノーゾインさんの反応はあります。ねえ。そうでね、もうヒロご朱印 .com のご朱印帳を持ってね、ぜひね、ノーゾイン、星さんのところにも伺ってね、ぜひ星さんの方のお任せご朱印もね、いただいてね、スペシャルゲストでの自社でね、皆さんこう埋めていただければと思います。いや、ちょもう、っこれと。はね、裏メニューじゃなくなっちゃいましたね、これ。すごいな。いやー、これ、シュワさん、ちょっとテンション上がりましたね。いやー、本当ですね。ね本当にもう星さんが見てるだけで、そんな。え。ねえ。じゃあ、今からシュワさんがお任せ御神を書いていただきます。皆さん、ご覧ください。すみません、よかったら喋りながらでも全然いいですよ。ちょっと余裕ないかも。あ、本当ですか。わかりました。じゃあ僕がここは頑張ります。ヒロさんの御朱印帳に書いてほしいですね。そうですね。結構今ね、ヒロ御朱印 .com の御朱印帳に、過去のスペシャルゲストの自社さんの御朱印で埋めたいとか、自社専用にしますって方ね、本当多いので、ね、ぜひ、如林寺さん、八重田神社さん、能蔵院さんでね、ぜひね、もらっていただければなと思います。いやー、黒の紙に黒い紙に金の文字映えますね。もうね、皆さんじっとね、固唾を飲んでみる。かつ、修和さんが師匠とリスペクトする星さんが見ているという、このね、シチュエーションなんで。星さん、これ今見てくれてればあれなんですけど、この前、そら豆送っていただいてありがとうございました。嫁と美味しくそら豆いただきました。ありがとうございました。みんなね、皆さんじーっとね、修和さんのお任せ、梵字越しをね、じーっと見ている状態ですけども。修和さんも、星さんが見てるということで、もうね、喋る余裕がないぐらい今ね、テンパりながらも、素晴らしいご神をね、今描いていただいております。あ、そう、御朱印帳の刺繍のクオリティですよね。もうね、これ本当に先師朱印さんに感謝でですね、先師朱印さんの方でも、もうトップ3に入るぐらいの、もう、刺繍の工程がすごく大変だったっていうふうに聞きましたので、実際手に取っていただいた方はすごくわかると思うんですけどね、刺繍のクオリティの高さはね、本当に素晴らしかったと思いますので、僕もあのような記念御朱印帳をお寄せいただいたことも嬉しいですし、ね、それをね、全国多くの方々にお買い求めいただいたことも嬉しいですし、それがね、今、御朱印を書かれてます、如林寺修和さんの如林寺のね、修繕事業のね、お力になれたこともね、大変嬉しく思います。本当にね、先師朱印さんには、ね、本当感謝もね、ありがとうございます。その気持ちにつきますね。あ、もうね、オリジナル御朱印帳に書いて、福田さん、ゴールドのネギ書きます。あー、福田さんまでなんか、すごいこと発表しちゃった。なんかこれ、すごいな、いろんなことが起きそうだな、このヒーローインタビュー。皆さん、八重田神社に明日行こうと思っている方、福田さんなんかゴールドのネギ書くそうですよ、これ。わー、もうほら、福
福田さん言っちゃうからもうゴールドのネギくださいコメント入っちゃってはい、できました。ヒロさんできました。星さん、あ、ヒロさんどうも、シウマさん最高です。ありがとうございます。星さんから来てますよ。ありがとうございます。あー、もう星さんが最高です。もうね、あー、もうすごい、ゴールドのネギ出ちゃった。これは明日もう八重田神社大変だこれ福田さんもうね、コメント言っちゃって拾われると思いませんでした。だって福田さんこれ、あと皆さんコメントね、がっつり見てますからね、これ。いやー、もうこれは明日あれですね、ゴールドネギ、これは明日八重田神社大変だな、これ。逆にかっこいいですね、ゴールドネギ。いや、ゴールドネギってすごいっすよね。ね、すごいネーミングじゃないですか。ねえ、なんか進化版ですね。え、僕きっかけですよね。僕きっかけ。これは修和さんきっかけですよ、絶対もう。福田さんついつい言っちゃったらみんな反応しちゃったんで、もうこれはもう、もうゴールドネギ欲しいってもうバーって来ちゃってますからね。これはもう、福田さん男としてこれはもう引き下がれない。楽しみですね。ね、ああ、もうゴールドネギ出ちゃいましたね、これは。ゴールドネギ。ただね、ちょっとシワさんの話に戻しますけど、やっぱシワさん、やっぱり黒にゴールド素敵ですねって多いですよ、やっぱコメントが。いや、やっぱり締まりますよね、あの、非常に。ありがとうございます。本当ですか僕に著作権あるみたいですよ、福田さんはね、結構ね、このあのコメント力ありますからね。いや、見習いたいね、ゴールドネギ。もうこれはね、ほぼ決定じゃないでしょうか。シワさん、これまたじゃあよかったら、あの、今、福田さんもご覧になってます。そして、師匠の星さんもご覧になってます。そして、視聴者の方も多くご覧になってますので、これ、お任せ御朱印、ちょっとご説明いただいてもいいですか？あ、そうですね。ここちょっと数日前にも書かせていただいたので、一番、今の、まあ僕の中でも、ちょっと心に残っているものですね。ちょっと見づらいかもしれない。はい、こっち、一番右のここの部分ですね。こちら、金字蝶って書いてあるんですけど、金字蝶っていう、鳥ですね。はい。で、これはいわゆるインドの、神でもあるガルーダ。あ、ガルーダ、はい、わかります、わかります。はい、これを漢字で表すと金字蝶っていうふうに、読みます。へえ。ちょっとここがちょっとキュッてなっちゃったんであれなんですけども。はい。はい。ちょっと字的にはしません。支えるっていう字に。はい。うわぁ、今日はね、もう特別版なんで、ね、解説でね、わざわざこう書いていただけるということで、ね、今日完全にもう、第1回ヒーローインタビュー。今日、スペシャル版ということで。これで。あ、支えるに羽。はい。うわぁ。U 字で、金字蝶。金字蝶。ガルーダですね。はい、ガルーダですね。はい、で、これが、まあ、さっき、の普賢菩薩様はアンだったんですけども、これはギャっていうふうに読みます。般若心経の最後にギャーテーギャーテーって出てくるんです、ですけど、その時のギャーテーのギャーギャーっていう字ですね。はい。はい。で、こっちの部分が、これが御神言でございます。オンキシハソワカ、オンハキシソワカ。っていうふうに読みます。うわ。だ最初がオンオンハキシオンオンキシハソワカオンハキシソワカ、ちょっと順番が変わったみたいなもんなんですけど、オンキ、オンキシハソワカオンハキシソワソワカっていうふうに読みますね。はい、一応これは一応カルラおよび書店密言経っていうお経がある。ようです。見たことないんですけど、はい、そこに載っているっていう、ね、すごいな。で、一番こちらがですね、まあ、カルラ展っていうのも天竜八部衆っていう、まあ、一応そのグループといっていいのが天竜八部衆っていうのがありまして、はい、その中の一尊としてのカルラ展とも呼ぶっていうことですね、はい、ここはカルラで、はい、カルラの方が、まあ、どうなんですかね、聞いたことある人が多いのかなと思います。カルラ展
って言うんですけど、これは私たちも普段お唱えしている観音経ですね。観音経っていう、観音様を、男を称えるお経がありまして、そこの最後にですね、この天龍八部衆の名前がずらっと出てくるんですね。はい。はい、カルラ像持ってるんですか？すごいですね。すごいですね。で、やっぱりお姿としては顔が鳥で体が人間になっているのが一般によく見られる仏像としてはあるかもしれませんね。で、先ほど言ってました、この天龍八部衆の中で最後の部分で、天龍ヤーシャーケンダツパアシュラカルラキンナラマゴラカっていうのが天龍八部衆というのがございます。で、その中の一尊といたしまして、カルラ天っていうふうに出しているのが、こちらがお任せで先立て書かせていただいたものガでチャガございチャます。で出たんですね。素晴らしい。いや、素晴らしいですね。カルラ展、僕も好きで、羨ましいですね。はい。シオさん、で、これあれじゃないですか。これ、お任せで、妙輪寺に参拝して、お任せで書いてくださいって言って、このガルーダを書かれたと思うんですけど、これ、きっとシオさん、このライブの影響でもう、ガルーダを書いてくださいっていう方、もう明日以降いると思うんですけど、シュワさん、これ僕からのお願いなんですけど、これガルーダを書いてくださいって言った方がもしいらっしゃったら書いていただいてもよろしいでしょうか。はい、もちろん、それは書きますよ。はい、ありがとうございます。もしね、ライブ視聴者の皆さんでこのね、ガルーダ、ぜひ、書いていただきたいという方がいらっしゃったらですね、これご了承いただきましたので、明日以降、シュワさんの方にですね、ガルーダのご支援をですね、お願いしていただければと思います。あとね、まだ非公式かもしれませんけど、八重田神社の福田さんがゴールドネギを出されるんじゃないかなと思いますのでね、そちらの方もぜひね、福田さんに確認をね、取っていただければと思います。クエね、スこのチコメントでね、福田さんがね、もう、またね、反応してくれればなと思いますけど。志麻さん、じゃあ、どうもありがとうございました。そう、天狗っていうか、くちばし持ってるのがカルラですね。顔がはい。鳥だと。はい、そんな感じです。 また福言い田まさす。ん、また言いますか？笑う。もう言っちゃいましょう、ここはもう。ね、皆さんも、どっちなのってなっちゃいますから、福田さん、ここはもうね、ぜひ、宣言しちゃってね、いただければと思います。ガルーダもゴールドネギも欲しい。すごいな、欲しい今です日はね。こもうの、ゴールド尽くしですね、ヒーローインタビューで、まさかの ゴールド尽くしで、ね。ガルーダからのゴールドネギっていうね、すごい展開になりましたけど。はあ、もうやるっい。て。やるに決まってるやないですか。わあ、これは明日、八重田神社大変だな。ゴールドネギラッシュですね、これは。ねえ。わかりました。じゃあ、改めまして、しおさんありがとうございました。はい、ありがとうございます。しおさんよかったらちょっとまた、お顔を見せていただいてもいいですか？あ、はい。ねえ、本当に、今日はゴールドラッシュということで、まねさかのゴールドネえ。いギ。やだけどね、ガルーダ、これ、ガルーダお願いしますっていうのを、しおさん書いていただけるって、僕、確約得ましたので、皆さんね、ガルーダぜひね、気に入った方はね、ぜひ参拝とかでいただいたり、郵送でね、志麻さんの方にご連絡取っていただければと思います。八重田神社のゴールドネギとガルーダというね、まさしくゴールド尽くしのライブに、脳沿いの星さんが、ね、今遊びに来ていただいているという状況です。はい。はい。志麻さん。それでですね、志麻さんとは、この、スペシャル対談ライブほどではないんですけど、このヒーローインタビューに向けて、ちょっとね、打ち合わせ兼ねて、ちょっとね、お電話でこの前お話もしましたけど、ヒロ御朱印スタライブも、こう、いろんなライブを一年今日やってきまして、楽しいライブ、面白いライブ、やっぱ皆さんにこう、笑顔や元気、送るライブ。そういうような形でね、皆さんにこう、一人でも多くの方に楽しんでいただけるということをテーマに、このヒロ御朱印スタライブをやってきましたけども、今度は逆に、それはこう、残念このだ。ライブを通して、ちょっと、
なんか勉強になりましたとか、自社のことでも御朱印のことでも、なんかこう、ためになりました、勉強になりましたみたいな、この、まあ、昨日僕、ストーリーでちょっと仮のタイトルで、ライブ勉強会じゃないんですけども、何かこう、ライブを通して何か聞いたり見たりして勉強になりましたっていう、そういうなんかライブもいいのかなと思ったんですよ。はい。でね、ちょっとシュワさんにそれをちょっとお話ししたところ、シュワさんもね、ぜひぜひね、ライブを通して自社仏閣のことをね、少しでも知っていただければっていうふうにおっしゃってたので、ね、ここからはライブ勉強会をね、ぜひ、皆さん、ヒーローインタビューの中で開催をしたいと思います。ちょっでとです背景にね、今僕、ヒロさん、シュワさんっていうふうなやりとりしてますけど、ここからはですね、このライブ勉強会の時間のみ、ヒロさん、シュワ先生でいきたいと思いますので、シュワ先生、ライブ勉強会の、ね、ぜひ講師としてですね、僕含めライブ視聴者の方にですね、何かこう、自社仏閣御朱印でためになるお話をぜひね、お聞かせいただければと思うんですけど、シュワ先生、よろしいでしょうか？よろしいよ。はい、わかりました。じゃあ、シュワ先生、今日はどんなことをちょっと、お話をいただけるか、ちょっとテーマ教えていただいてもよろしいでしょうか。そうですね、やっぱり今ね、御朱印とかでも結構、人気なね、部分もございます。梵字のことについて少し触れたいなって思っております。い。じゃあ今日はですね、修和先生から梵字について、勉強会ということなので、じゃあ修和先生、ここから修和先生にバトンをお渡しして、僕も受講生になりたいと思いますので、じゃあ、しゅうわ先生、すいません。梵字のお話、ぜひよろしくお願いします。はい、お願いいたします。そしたらまたちょっと画面切り替えますね。はい。失礼いたします。まだちょっと慣れてない。ね、必ず切り替えには、ヤッターマンの絵が入るという。テリテねえ、リテリ。しゅうわ先生がこれからですね、ライブ視聴者の皆さんのために、梵字の、教室をですね、これから開いていただくということなので、僕もここからはこの時間限定で、週は間先生違えでいきた。たいと思います。こちら。あ、ネギはい。ね。そうですね。一番初めは、そうですね。梵字の中でも、一般的に皆さんの中で、まあ、身近かな。やはり目にするものとしては、お塔婆ってあるじゃないですか。ああ、はいはい。お墓に建てているお塔婆うですね。そこに、書いてある、まあ、私たち真言宗の中では決まっているんですね。その中で書いてあるのをちょっと順番にちょっとかいまずは書いてみましょうか。順番はに。い、中和先生、お願いします。はい。なんかね、コメントでね、ネギ再登場、ネギ、かっこ笑う、ネギ登場、ね、ネギ好き。ちょっとなんか見えた気がしたんですけど、気のせいかな。ちょっとまずはさらっと書いていく感じでいきます。はい。もう、七和先生、ぜひお話ししながら、ぜひね、お書きいただければと思います。ちょっとちっちゃかったですかね。結構ちょっと太いのに書いたんです。とシーンとしちゃってますね。ごめんなさいね。はい。先生、ぜひ、お話ししながら、解説しながら、お書きいただけると。食べて、もう、皆さんね、突っ込めないんですよ、もちょっと待ってくださいね。う。ちょっはと待っい。てください。こはい。れ。これ、シュワさん、これ仕込みじゃないですよね。大丈夫ですか？ はあ、はいはい。い。ね、シュワ先生も1回目なので、ちょっとね、緊張しちゃって。はい、失礼いたしました。
5文字、はい、5文字、5文字書かせていただきました。はい。まずは、音羽の一番上になる部分はこちらですね。キャって読みます。キャって読むんですけど、これが、一応ですね、どうしようかな。まず書き順からいきましょうか。これ、キャって読む。振っときますか。キャっていうんですね。キャって読みます。これはでキい。ャですね。で、ここで、順番としたら、ここからピュっていって、ピュっていって、ここからピューっていって、さっていう感じですね。はい。このこ時れ、に、キャッ。で、最初にですね、妙点っていう命の点って書くんですけれども、はい。妙点、ペンって書いてから、すって始めるのが、原則です。これじゃあ、初めの1点目っていうのを妙点っていうんですね。そうです。命の点と書いて、妙命の点。点と書いて、妙点。皆さんね、一画目の、一番初めに筆を置いたところ、そこね、命の点と書いてね、妙点というそうで、これご存知の方いますかね。妙点。妙こ点。れね、キャッという字だそうです。ですので、書くときも、ピッて書いてから、クイッていく感じですね。で、こうやって、うわ。はい。ね、これ、こ凡れ事がで、好きな方とかね、凡事がね、興味ある方とかはね、これ、すごくこれ、ご覧になると、テンション上がりますしね、勉強になりますよね。ね、妙点知らなかった方結構多いと思うので、ね、これ、妙点っていうそうなので。ご法事とかでね、他のちょっと宗派だとわからないんですけども、真言宗であれば、こういった形で、一番上、お塔婆の一番上に、まずこのキャっていうのが入ります。で、次が、かですね。はい、これがかと読みます。かですね。こちらも一度まず妙点をポンって打ってはからスッていって、こうやって下がって、その後こっからクイッっていう感じですね。これがかなんですね。先ほどに比べれば少し、簡単かな、簡単というか複雑ではないかなと思います。はい。で、これがカ、キャーカ。次がキャーカーですね。今、キャーカーです。2文字。次がこちらです。はい。これですね。ラ。ら。トンって言って、スッと下ろしてから、スッっていうな、撫でる、下ろすのが、これがラです。で、今、3文字目いきましたね。キャカラといキきャます。カラ。次が、こちらは、最初に点ってやってからスーッといって、で、ここからスッと下がるという形になります。キャカラバまでいきましたね。で、最後に、こちらがですね。こちらも、やっぱ私たちにとってはとても重要な文字っていうかね、言葉ではないかと思います。あというのはすべての始まりっていう意味でございますので、ひらがなでもそうですね、あいうえおのあから始まりますし、またあうんの呼吸でもね、あとうんの中での始まりっていう意味でのあっていうふうになります。書き順としていたしましては、トンってやってから一旦下がって、グイッと下がって、ここにスイッと行って、で、そこからスッと行って、ピッて流す。という感じですね。これで、お塔婆の一番、まずは一番上の部分がございます。これが、キャカラバアっていうふうにお読みいたします。で、これをちょっと縦にしたのがちょっと見づらいかもしれませんが、ああ、はい。
こういうふうに、キャカラバっていうふうに。見えますか？大丈夫ですか？そうですね。ちょっと、それぐらいで見えます。で、ちょっと上から、上の方に上げていただくと、下の方が見えるのかな。そうですね。ちょっと。あともしくはちょっと引いてもらうといいかもしれないですね。結構、あ、結構きついですね。これ長いですね。ね、キャカラバ、ですこね、れはで。ね、あれですね。ちゃんと、しょうさんですね、凡人にもやはり、書き順というのね、ちゃんとあるんですね。そうですね。ありますね。やはりね、凡人の書き順調べてましたとかともいらっしゃいますし、やはり凡人のこと好きな方とかね、凡人に興味ある方たくさんいらっしゃると思うので。はい、で、これが、それぞれ、地、水、火、風、空っていう、この五大元素なんですね、実はね、このキャカラバ。で、やっぱりこれはもう、私たちの中ではもう本当、大日如来っていう仏様そのものっていうふうな意味でもございますので、もちろんここに、まずここに、キャカラバというふうに書いて、その下にですね、またそれぞれ、例えばお亡くなりになられた故人様の戒名とかですね、そこに書いていくっていうふうな流れでございます。はい。一応いこんな感じでやすね。ー、素晴らしいですね。いやね、なかなか、こうね、書いてるところをこう、見るっていうのもなかなかない中で、このアングルでね、やっぱりこう、見れたっていうのはね、やはり貴重な絵をね、拝見させていただいたと思いまですね、す。まずは「キャ」そして「ラ La. そして最後に「あ」っていうことですね。いやーね、なんかこんなに修和さんの素晴らしい、こう、梵字、修和先生ですね。修和先生の梵字をこう、見ていると、なんかね、ちょっといろいろこう書いてもらいたいなとかね、思っちゃいますよね。皆さん。どうですかね。汗が。修和さん聞こえてますか？はい、聞こえてます。しおさん、聞こえますか？はい。ねえ。ぜひね、なんか、どうでしょうかね。書きましょうか。ヒロさん、なんねえ。かあります？そうですね。そうだな。やっぱりこう、皆さんがこう、きっとこう、知ってるっていうところで行くんだったら、じゃあ、まずはこう、手堅く。お地蔵様、地蔵菩薩とかどうですかね。あ、はい、お地蔵様ね。はい。ね、お地蔵様はね、皆さんもご存知の方がたくさんいらっしゃると思うので、まずは、じゃあ、志麻さん、じゃあ地蔵菩薩、ぜひ、もしよかったら、こう、漢字で書いていただいた横に、それ梵字で書いて、ちょっと比較じゃないんですけど、先生、ちょっとそれ、よかったら、書き順含め、ちょっと、お話しいただいてもよろしいでしょうか。はい。あ、わかりました。最初に、お地蔵様のお名前を書いてくださいね。じゃあ、一回、まずはこちらに。こんばんは。ね、なるべくこうね、ライブ中に。一人でも多くの方のコメントをね、こう拾いながら、ね、やっていきたいなっていうふうに思います。今、ここからライブに入られた方、今、ちなみに、八重田神社の福田さん、第10回のスペシャルゲストとですね、第2回スペシャル対談ライブのゲスト、脳添えの星さんがですね、今、このライブご覧いただいております。なので、修和さんが今ね、すごくテンションが上がっている、そんな状態。修和先生ですね。今ね、ライブ勉強会中なのでね、僕今、修和先生と呼んでますので、ここから入った人ね、なんでヒロさん修和先生って言ってんのかなと思いますけど、今ね、
ライブ勉強会ということで、今、梵字について、先生にね、いろいろこう書き順とか、いろいろね、お話をいただいてます。で、今ね、お地蔵菩薩って書かせていただいて、じゃあ今からお地蔵様の梵字を書きます。あ、リアルにできて参加嬉しい。そうですね。リアルに参加すると最後ね、皆さんでご縁に感謝がやれますのでね。録画だとね、ちょっとご縁に感謝がもうできませんので、よかったら最後までご覧いただければと思います。今、秀和先生がですね、お地蔵様、地蔵菩薩を今、漢字と梵字で書いていただいてます。やっぱ、秀和先生ですね。やっぱ黒い髪に金生えますね。そうですね。うーん。はい、これで地蔵菩薩で、これ見たことないですか？ちょっと前に。地蔵菩薩。こちら。先ほどの、キャカラバーの「カ」です。同じ意味、まあ同じというか、まあ、お地蔵様はこれで、か、まあこちらも同じですけど、か、かで読みますね。で、書き順も先ほどと同じようにピッてやってからスーッといって、でそこからシュッというふうにいきます。先生、これ、今、福田さんから質問入ってますけど、これ、筆は？あ、これは、はけ？万能用目地はけ三あ、十で、書二。かれてるんですね。あ、はい、そうですね。やっぱね、黒の金文字映えるわ。映えますよね。もうね、今日は今ここから入った人はちょっとわかんないんですけど、実はね、今日ここまでの間でね、福田さんと秀和さんの中でこれね、ちょっとゴールドラッシュということでね、ガルーダとゴールドネギっていうね、なんかもうちょっと、何か化学反応が。なんかいろんな化学反応が起きましたけど、なんかいろんなね、1回目のヒーローインタビューからいろんなものがね、生まれそうな、まさしくゴールドラッシュなライブになってますけど。そうですね、これは一応ペンキ用の刷毛のようなものですね。はい。じゃあこれがまず、地蔵菩薩ということで。先生ありがとうございます。素晴らしい。梵字を。でもこれまたこれだけですけど、能蔵院さんの歌ってなったらまた違う、この芸術性がありますよ、本当に。ね、星僕さんはのそ梵れ字もやをはりね、芸真似し術たい性ありと思まいすからね、素晴らしい梵字をね、ます。はい。星さんもね、第2回のライブの時に実演してもらいましたからね。あれはもう衝撃的でした、私には。そうですよね、衝撃的な第2回スペシャル対談ライブ、もう星さんとのライブからもう1年経つんですよ、去年の8早月なんで。い。本当早いね、です早いっね。すよね。ありがとうございます、シュワさん。ああ、シュワ先生。なんかね、シュワ先生ってなかなか言い慣れてないんで。次先生、あ何りがとうごかざいありまてす。ありますか？次は大丈夫ですか？まだ書いてくれるんですか？先生、聞こえてますか？あ、はい。先生、ちょっとすいません。なんておっしゃってたのか、ちょっと声が聞こえなくて、すいません。次、何かリクエストはありますでしょうか？まだ書いていただけるんですか？はい、せっかくなんで書かせてください。おお、そうだな。じゃあ、地蔵菩薩と来たんで、ちょっとひねってもいいですか？はい、ちょっと ドキドキですね。じゃあですね、ちょっとひねって、どうしようかな。じゃあ、愛染明王とかいけません？お 愛染明王、すごいっすね。あんこ書いてくださいって。すいません、すいません、それはちょっと。あんこ。いけますか？愛染明王。いっちゃっていいですか？い、大丈夫です。よかった、知ってありて。がとうございます。じゃあ、先生の方からね、もう一個いいよっておっしゃっていただいたので、2枚目はですね、
愛染明王を、漢字と梵字、書き順含め、先生の方にね、ご講義いただきたいと思います。先生、お願いします。あ、今回ちょっと先に文字書かせてくださいね。はい。シュウワさんに会いに行かなくちゃ。ねえ、ぜひね、明日以降、ね、シュウワ先生にね、会いに行っていただいてね、昨日ライブ見ましたよとかね、言っていただくと多分、先生喜ぶと思いますので、ね、ぜひ明日以降、妙林寺にね、伺っていただければと思います。もうね、僕、ちょっと今気づいちゃったんですけど、これね、梵字を書いてるとき、コメント止まるんですね。皆さんもう見入っちゃってるって、そんな状態ですどうですか。ね。うん、本当です。もうコメントが今止まってます。もう皆さん見入っちゃってますね。やっぱ愛染明王はちょっと結構凝ってるんだ。結構複雑ですね。ねえ、あ、すいませんね、先生、複雑なんで言っちゃって。こいれね、本当、ガチンコで僕お願いしましたんで、え。こんなに複雑だと思わなかった。で、こちらお名前の方ですね。愛染。愛を染めるんです。達筆すぎて、いい意味で何て書いてあるかわからないっていう。達筆すぎだな。いや、ちょっと癖がありすぎかもしれないですね、私。僕、シュウアさんからお手紙をもらうことが多いんですけど、もう、達筆すぎて何て書いてあるか読めないので、もう、直接電い話して何てやいやいや。書いてあるんですかって聞きながら、その手紙の内容を知るという、まあね。そんなエピソードもありますけど。先生、これちょっとよろしいですか？書き順よかったら、藍染めを。あ、そうですね。これも、実は先ほどの、かっていう字が含まれてますね。ここに。お地蔵さんのかっていう。最初ここから入っていきます。すって。で、またその下に、ここに、こう来て、こういきます。そしたら、一度ここから上に上がって、ここで、クイッとやって、最後、ここにピッてやって、すっていう感じですね。だから、お地蔵さんがここに2体、トントンって、まず、お地蔵さんが書本当ければ、だ。トントンってお地蔵さんと同じ信号、梵字がありますので、で、そこに、まあ、ここが加わって、で、最後、ここで締めるという感じになります。はい。これね、こう、愛染明王をこう見て、今、なるほどと思ったら、お地蔵さんが2体こう書かれてるんですね。すごいですね。ピンポイントで今日は、かという字がポンポンと出てきましねえ、た。本当ですよはい。ね。こう見るとね、皆さんも今後、この愛染明王の御神、梵字を見たときにね、あ、かのお地蔵様がね、2つ入ってるってね、そういう見方でこう見ると、また違ったね、意味で帽子、あの梵字をね、楽しんでいただけるんじゃないかなと思います。ただいやっぱやりーね、仏様によってはですね、いくつかあるんですよ、やっぱり。これだけじゃないみたいな。で、愛染明王の場合でも、またここから、ここの部分がちょっと変化する部分もあったりするので、必ずしもこれがもうすべてっていうことではないかもしれないですね。ややこしいですね。はい。先生、今ね、コメントで嬉しいコメントがあってね、貴重なライブになりましたとか、貴重なライブですねって、こあ、れ、皆さんね、きっとね、梵字好きな方とか、梵字に興味ある方はね、なんか勉強になったんじゃないかなと思いますよ。うん、そうですね。嬉しいです。ありがとうございます。ねえ。ぜひね、先生の方もコメントね、ぜひ反応してあげてください。よかったら。いや、そんな、嬉しいです。本当にありがとうございます。ねえ。
ほれぼれしますよね。そうですね。あうんの「うん」っていう字も愛染名と一緒っていうことでよかったんじゃなかったかな。簡単な場合と、そうですね、難しいバージョンとあったりするので、うん、はい。どれも正解ですっていう感じな部分もあります。はい。本当ね、書き順までね、今日はいろいろこう先生にお話をいただいて、ね、ですね。1点目のね、妙点ですよね。妙点。あ、もう覚えられましたねね。記憶力え、ね、さすそがれだをと。ね、やっぱり今日、あ、そう、妙点って言うんだっていうことだけでもね、きっとね、今日のライブで勉強になったんじゃないかなと思います。いやー、これはね、ライブ視聴者の方もね、ヒロさん、地蔵菩薩と愛染明をリクエストしたけど、俺らも、私たちもリクエストしたいなって方結構いるんじゃないかな。あ、もしおられましたら、どなたか。いいんですか？やりましょじゃあ、視聴者の皆さん、今ですね、修和先生が、よかったら皆さん、何か書いてほしい。凡事ありますかっていうふうにおっしゃっていただいてるので、皆さん、これ書いてほしいなっていうことあれば、ちょっと言葉、コメント、ぜひ送ってください。まあ、ね、どんな仏様とかでも結構ですので。先生もぜひコメントを読んであげてくださいね。よかったらコメント読んだり、反応あ、していただあげると、ね、皆さん喜びますので。あ、すごい勉強になりました。嬉しいですね。あ、ボンあ、ジョー早サ速ス。リクエスト来てますよ。先生、見えてますか？はい、はい、今コメントいっぱい入ってますよ。文殊菩薩様、不は動い、あ明と、王。不動明王。ね、他にどうですか、皆さん。こんなの書いて、とか。抱き二点。福田さん。福田さん、すいません、いや、マニアックっす。あとはどうですか、皆さん。あ、結構、あ、不動明王に、やっぱ不動明王人気ありますね。不動明やっぱね、やっぱり。じゃあ、すいません、不動明王でよろしいですか。わかりました。じゃあね、皆さん、コメントありがとうございます。それではですね、ライすいブま視せん、聴ちょっ者とのリクエ見ス慣れてト、るんで。不動明王で、行きたいと思いますので、じゃあ先生、最後、不動明王をぜひお願いします。すいません、文殊菩薩も書きたかったですね。で、また、何か機会がありましたら書かせていただきたいと思います。あ、これ実はですね、お不動さんも、はい。お地蔵様の「か」が入りますね。ああ、そうなんですか。今日はすごい連携されてる感ねえ、じで本当すです。ね。今日はね、本当凡人のかが結構そうで入す。る。ねえ、これ、リクエストして実際に書いてくれると嬉しいですよね。ありがとうございます。不動明王を今、修和先生が、ね、書いていただいてます。ね、凡事を書いてるときはコメントがね、止まるんですよね。やっぱ皆さん見入っちゃってるんですよね。うん。よく見る不動明王だな。ね、あ、こんばんは。あ、嬉しいですよね。こうやってね、実際に書いていただけるの、見れるとね、やっぱり。すいません、今書き順間違えちゃった。ごめんなさい。はい、多分、大丈夫です。後で、先生、ちょっと順番、書き順、ちょっとぜひ教えてください。今、ここからライブをご覧の方、今、どういう状況になっているかというとですね、第1回ヒーローインタビューの中でですね、ぜひ皆さんにこのライブを通してご覧になっていただいている方にですね、
少しでも御朱印とか寺社仏閣のことについて勉強ね、ためになるお話をできればということで、手話先生と僕とで考えまして、今このヒーローインタビューの中の一つのコーナーとして、ライブ勉強会を今、手話先生の方に開催をしていただいておりまして、今、梵字についてですね、いろいろ講義をいただいてます。で、今は、不動明王ですね、実際に書いていただいて、これから、書き順とかその辺含めですね、先生の方からお話をいただきたいと思います。はい。はい。あ、福田さんからも入ってる。一番上の点はやはり二度書きが正解なんですね。柴さんもぜひコメント反応してあげてください。はい。ね。柴さんも視聴者になっちゃってますからね。いえいえ。はい。じゃあ柴さんお願いします。先ほどのように、ここがこう来て、こう、かで一緒ですね。で、ここから、ウィーンって言って、ピで、すいません、お不動産に関してはですね、ちょっと順番が、こっちに行ったか、こっちに行ったかが多分人それぞれな部分もあるようで、書きやすさの方で言われてる部分もあるかもしれませんね。で、僕の場合は、本来ですと、こう来たら、そのままこっち行きたいタイプなんで、で、その後こうなって、で、最後がこっち、こっち、最後がこっちですね。最初僕さ、こっち書いちゃったね。ごめんなさい。間違えちゃった。で、ピッてやって、で、最後。まあ、こうですね。ピーっていくんですさん、けちょっとど。ね、画面が見えないんで、ちょっと引いてもらって、はい、OK です。最後に、こう来て、ていう、あれですね。んで、ハケの場合だと、このまま一回でいいんですけど、丸筆の場合だと、ここが実は特殊で、こう、ピッ、ピッて二回、やります。ピッと。それはどっちでも正解なんですか？そうですね。先ほどの筆の種類によってですね、これじゃ見づらいや、ごめんなさい。最後の上の部分は、刷毛の場合だと、これ1回で大丈夫なんですよ。ピーってやれば、これだけで終わるんですけど、丸の場合ですと、1回だとこれだけになっちゃうので、よろしくなくて、で、最後、丸の場合だとこうして、こうですね。これで2回で丸を書く感じになります。で、そのやっぱり書き方がちょっと違うんですね。そうですね。はい。それぐらいの特徴はあるかもしれませんね。はい。まあ、ただ、どっちが正解、どっちが不正解ってことではないんですよね。そうですね。はい。どちらでも。丸の場合だと必ず2回は2度、2回で丸を書かなければならないですね。ここでピッピッって言って丸にするっていう。平筆の場合はこのままピッってやれば形ができる。っていう感じですね。はい。ね、あ、今、福田さんからも先生ありがとうございますって来てますんで、いやそんな、恐ー、れ入いや、ります。今日はね、先生の方に地蔵菩薩、愛染明王、そしてね、ライブ視聴者の方のリクエストを代表して、不動明王をお書きいただきました。いやー、今日はもう、やっぱりこう、梵字の書き順ということもそうですけど、やっぱりもう、妙点に尽きるかなと思います。そうですね。やっぱりそこが全ての始まりなんで、はい。ねえ、これはね、すごい皆さん、ああ、そうなんだって方ね、多いと思うので、一つね、皆さん、このライブを通して、ね、ちょっと勉強になったな、ためになったなってね、もし思っていただければな、嬉しいと思います。そうですで、ね。先生、はい。もうライブ勉強会は、じゃあ今日第1回目はこれにて終了ということでですね、はい。はい、ライブ勉強会が終わりまして、これからは週は3ということで、また戻りますけども、今日はね、僕ね、ちょっおと疲れ様心です。配事がありまして、え今日は拡大版ということだったんですけども、すでに1時間34分経過してるんですよ。はい、もうね、11時過ぎちゃってるんですよ。
9時半からだ。そうだ。で、これは今回は初回拡大版なんでいいんですけど、これ第2回目以降はゲリラ配信かつ、皆さんがちゃんとね、お尻が決まって見やすいように30分ゲリラ配信ということなので、これね、シワさんもね、今後はもうどう30分でやるっていうのがね、僕たちにとってテーマになりそうですね、これね。本当ですね。30分、あっという間ですよね、きっとね。いやーね、もう手話さんとも第3回スペシャル対談ライブもそうですし、振り返りライブとかね、一緒にこうライブやってきましたので、ね、やっぱりこう、30分っていうのはね、多分きっとね、もう、あっという間になっちゃうと思うんでね、第2回目以降、ゲリラ配信にはなりますけど、30分でなったらね、本当ね、もう、あっという間ですね。でも本当、ピンポイントでやらないと本当にいかないですね。ねえ。はい、そうですよはい。ね。短く話す練習しましょで、視聴者の方がね、逆にはね、ご指導賜って。で、はい。シュさん、ということなので、はい、そうですね。今日はですね、どうしようかな。じゃあ、僕が先にご挨拶をして、シュさんがご挨拶をして、最後は、お互いの、広ご審査への決め台詞、例の言葉で、皆さんとね、バイバイをしたいと思います。千葉さん、よろしいでしょうか？あとね、実はですね、もう一つ、ごめんなさい、ただでさえ遅くなっちゃってるのに申し訳ございません。ちょっとお話ししたいことがありまして、そうですね、あれ、実またなんは、か、ヤッターマンが出ちゃうのかな？ちょっと待っててくださいね。じゃあ僕その間、ちょっと皆さんとコメントやり取りしたいと思います。そうですね、30分もう僕も今までご存知の通り1年ちょっとですね、全国いろんな方々とスペシャル対談ライブやってきましたけど、今もう1時間半、もう2時間っていうのがもう結構普通になっているので、はい、ね、ね。今度は逆にね、30分でね、どうこうクオリティを上げていくかというところにこうフォーカスしてね。ね、そうですよね。だけどね、あれなんですよ。寺社に行ってきたシリーズ、パート2の成田の、豊住熊野神社の鈴木さんの時にあれ、20分ちょっとでやってますので、まあね、あの時の経験をちょっとね、生かしていきたいと思います。い、お待たせし千代ました。すみさん。ません。はい。先ほど最初の方でもね、お話しさせていただきましたヒロさんのね、インスタライブの流れの中で、いろんな寺社さんたちと、ヤッターマンのね、色紙を送らせていただいて、今回はですね、八重田神社の福田さんに、ヤッターマン色紙を送りたいと思いますので、よろしくお願いします。シュウさん、なんか画面がちょっと、なんか机が映ってるんですけど、シュウさん映ってませんけど。あ、はい。で、今からちょっと見せてもよろしいですか？あ、はい。ぜヤッひターマンぜひ。色紙。はい。じゃじゃん。見えますか？ああ、はい。見えてます。福田さん、受け取ってください。シオさんもあれですか、これ、福田さんのために。うわー、これは、福田さん、見てますか、これ。福田さんのために、シュウワさんが、ヤッターマン色紙をですね、書いて、喜んでくあ、れまめしちゃた。くちゃ嬉しいんですけど。これは嬉しいな。ここ見てください。ネギ持ってる。いや、よろしいんですかって、これよろしいんですよ、これ。うはい、わー、これは嬉しいな。もう一回ちょっとネギ持ってるやったの見せてください。うわー、これは、福田さんテンション上がるんじゃないかな、これ。もう思いついちゃって書かせていただきましたんで、ぜひ、千代さん、なんで、千代さんもぜひちょっとお顔見せていただきながら、ぜひ。じゃあちょっと待ってくださいね。また、はいはい。ちょっと待ってくださいね。なんだなんだ。よいしょ。
ね、ネギ持ってるヤッターマンっていうのもなかなかあれですけどね。初ですよ、初。ねえ。じゃあ、そういうことでございましはい。たので、福田さんにこちらのネギさんじゃないや、あ、もうちょっと、しおさん、画面が見えてないですね。ヤッターマンを、はい。お送りさせていただきます。うわー、で、福田さん、これ嬉しいですすいませね。ん、よろしくお願いします。ねえ、これはいいなー。は福い。田さん、これあれですね、明日、ぜひ、あ、明日か、明日送ってくれたら、週明けとかね、来週以降、ぜひね、八重田神社の社務所の方で、ぜひこうね、周波さんのやったましきじ飾っていただいたら、うわ、これは周波さんだよね、福田さん嬉しいな、サプライズ。これちょっと今までないパターンですよ、これ。スペシャルゲストがスペシャルゲストの方にライブ中にサプライズって。そうですね。いや、すいません、本当時間がなかったんで、ごめんなさいね。もう一つ、また梵字の色紙も一緒にお送りさせていただきますので。凡事？はい。福田さんが凡事好きっていうの知ってたんで？っていうことですあ、か？そう、何回か一緒にやり取りさせてもらったんで、ぜひ、はい。受け取ってくれたら嬉しいなって思ってますので、うはい。わー。ヒロさん、ネギスルー。見ていいですか？見て。もうもちろんこれネギ分かってますよ。こういう感じ、ちょっと反対になるんですけうわー、ど。すごい。ね。水。ね、ツッコミ入れます。大丈夫です。任せてください。はい。この色紙も一緒にお送りさせていただきますので。いやー、シューワさん、なんか、刺さってますよ、なんか。ネギですね。もうこれはあれですか、福田さんへの敬意ですかね。もちろんです。いやー、シューワさんと福田さん、なんかね、同じ匂いがしますね。いえ、いや叶いません、叶いー。ません。福田さんには叶いません。福田さん、これめちゃくちゃ嬉しいですよね、これ。見習わせていや、ただいてまネす。ギを持ったヤッターマンと、ね、ガチンコの梵字のね、色紙を。シオさん、これなんですか？じゃあ明日、もう早速愛知から送っていただく感じで。そうですね、ちょっと予定見てですけど、明日ぐらい遅れるかな、頑張ります。いや、これは嬉しい。もうね、福田さん泣いてる。いやいや、そんな、ありがとうございます、そう言ってもらえると、嬉しいです。もうまたこれで一つのご縁ができることが非常に嬉しく思ってます。シアさん、今せっかく福田さん今ライブ越しでご覧になってるので、シアさんよかったらちょっと福田さんに一言、ぜひ。はい。あ、もちろん。もう福田さん、ではね、ですね、やっぱり本当に、あれだけ、なんですかね、親しみやすい方ってなかなかいないと思うんですけれども、特に、この間ゲリラで、八重田神社さんに、ヒロさん行かれたじゃないですか。はい。もう、あの時の、八重田神社さんの会は、本当に僕、すごいツボりまして、面白かったです。ネギが最初立ってて、でそこから福田さんボンって出てきたじゃないですか。あのシーンすごいなと思って、あれはちょっと真似あれですけど、さすがだなと思いました。で、ね、やっぱり、僕自身がもともと埼玉出身なんで、で上尾じゃないですか、近いんですよ、めちゃめちゃ。今思えばなんですけど、だから本当にぜひまたね、落ち着いたら、八重田神社さん、参拝に行かせていただきたいと思ってますので、ぜひよろしくお願いいたします。ね、今ね、視聴者の方も、そうなんだと思ったと思うんですけど、シューバさんね、埼玉ご出身なんですよね。埼玉、大宮でございました。ねえ。いやー、これでまたね、さらに、シューワさんと福田さんのね、このスペシャル対談ライブを通したスペシャルゲストのご縁がね、またこれでね、お二人の間にも生まれるということで、福田さん、これ来週以降、ね、ぜひ届いたら、ぜひ、ヤッターマン色紙と梵字色紙ね、ぜひね、飾っていただいて、八重田神社にご参拝の方ね、ぜひ、
ご覧になっていただいたりね、写真撮ってポストとかね、されたらね、皆さん喜んでいただけるんじゃないかなって思います。福田さん、ライブ越しになりますけど、さっき福田さん、ゴールドネギおっしゃってましたけど、これ明日以降、多分ゴールドネギ欲しいなって方たくさんいらっしゃると思うんですけど、福田さん、これもうちょっと、どうでしょう？オフィシャルでコメント発表は。ぜひ私ねは大宮出身でございます。失礼します。え。本当ね、今日は本当このライブ、ゴールドラッシュ。ね。はい。今、福田さんからですね、もちろん当たり前ですよということで、正式に、明日以降、八重田神社でゴールドネギがですね、頒布されることが、これは決定ということで。ということなのでね、明日以降、八重田神社にね、行かれた方ですね、もうネギのご神、ネギネギご神いただいた方は、ゴールドネギご神をね、ぜひいただいていただければと思いますしね、まだネギネギご神まだっていう方は、ネギネギご神とゴールドネギご神両方ね、いただければと思いますので、これはね、やはりゴールドネギになると、やっぱり、黒鷲のね、ご神長、必要になりますね、これね。そうでしょうね。それねゴールドネギですよ。え。ねえ、ネギがね、ゴールドになりますからね。さらに、どんどん進化してますね。クラスチェンジです。ね、あとね、先ほど志麻さんの方にも書いていただきましたけど、ガルーダ。ね、これも明日以降、ね、もしご希望される方は、ライブで見たガルーダをっていうふうに言っていただければ、志麻さんお書きいただけるということなので、ね、ぜひ、そちらもね、お書きいただければと思います。じゃあ、志麻さん。はい。もう、1時間46分になりました。すいません、はい。本当遅くなってすいませんでした。いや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 ね、もう、もう楽しすぎてすいません。ね、あっついとついいう福が間、出ちゃうんですこよ。れであっという間っねてどういうことっていう感じえ。ですね、本当ね、に。本当にライブを、インスタライブをされている、多分きっと自社の方とかもご覧になっていただいたりとか、すいません、ガルーダ無期限ですか？そうですね。今のところ、期日の、限定はないですね。はい、大丈夫です。ね、じゃあ、またその辺はね、ガルーダ、いただき、まあ、塩さんまた、ね、ここまでガルーダ反響があるんで、また、ライブ、あ、昨日、ライブに出たよぐらいな感じで、ガルーダのお話もぜひポストね、入れていただければと思います。そうですね。またいろんな展開をこれから考えておりますので、ぜひまた楽しみにしていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。本当にね、もう、自社でこう、インスタライブされてる方、あと、ね、自社の方でなくても、僕みたいにインスタライブされてる方っていろいろいらっしゃると思うんですけど、これね、ライブやった人にしかわからないのかわかんないんですけど、シュワさん、あっという間ですよね。あっという間です、本当に。もう。はゴールデンネギになったんです。ゴールデンネギ、もう無期限い。ということで。ゴールデンネギですね。ゴールデンネギも無期限ということで、今日のこの第1回ヒーローインタビューでですね、如意あっ輪とい寺う間。さんの、ありがとうございます。ガルーダ、そして、八重田神社福田さんの方のゴールデンネギも、無期限でですね、明日から頒布を可能ということなので、双方のポストや、福田さん、柴さんに直接ご連絡を取ってですね、またその辺のね、不在とか、いらっしゃるとかの確認をね、取っていただければなと思います。そうじゃあ、です。塩さん、そろそろですね、ライブ視聴者の方、夜遅くなってしまうとね、いはい、ろいろ、本当で明す、本当日以降です。ね、いろいろね、ご負担かけてしまったら申し訳ないと思いますので、そろそろね、お開きにしていきたいな、っていうふうに思います。それでは、じゃあ、塩さん、どうしようかな。じゃあ、僕から先に行って、その後、塩さん、で、最後は、例の決め台詞でいきたいと思います。よろしいですか？お願いします。はい。それではですね、皆さん、もし、ポストじゃないな。前回のお知らせライブをずっとご覧になっていただいた方は、あれ、ヒロさん、例の忘れてませんかってツッコミが入りそうなんですけど、今多分コメントでツッコミがないので、もう今日多分ネギのことでその話が飛んじゃってるのかなと思うんですけど、実は、今日のこの第1回ヒーローインタビューで、来月、9月10日に、
ライブをします。第2回ご縁フェスのですね、どこの寺社とどこの寺社を今回、ご縁のプロデュースをしたということで、今日その寺社の発表をするというふうにお話をしておりました。ただですね、ちょっといろいろ諸事情がございまして、ちょっと9月の10日に当初の予定から1週間ちょっと伸びてしまったということもありますので、ちょっとその関係もあるので、次回第2回ヒーローインタビュー、これはもう事前告知なしゲリラでいきますけども、その時に第2回ご縁フェス、今回どこの寺社とどこの寺社をプロデュースしたかをお話をしたいと思います。で、これちなみに周和さんにも言ってません。どなたにも言っておりません。この A 寺社さんと B 寺社さんと僕しか知り得ないということで、当日、周和さんにも当日、リアクション、ちょっと表情も見てみたいので、周和さんにも、言わないでですね、第2回、ヒーローインタビューの、ゲリラ配信中にお話をしたいと思います。僕もね、うーっとね、もうなんかもう吐きそうなんですけど、これをね、ぐっと飲み込んでる状態なんですけど、この9月10日の金曜日の第2回ご縁フェス、正直言いますけどね、やばいです。やばいなですのね。で、これは本当にもう9月以降の後半の御朱印会をもう話をみんな持ってっちゃうんじゃないかぐらいな、素晴らしい、第2回ご縁フェスになったとなると思いますので、ぜひね、ご覧いただければと思います。で、事前にどこの寺社とどこの寺社って知りたい方はですね、ゲリラ第2回ヒーローインタビューでぜひね、僕たちをキャッチしていただいてご覧いただければと思います。あとは9月18日土曜日に、第15回スペシャル対談ライブが、配信されます。今回その開催する県もですね、初めての県ということで、今回は北信越エリアから、とある自社の仲良しのスペシャルゲストさんにご登場いただきますので、9月18日土曜日の第15回スペシャル対談ライブもぜひね、お楽しみいただければと思います。じゃあ僕はこの辺で、お話を、終わりにしたいと思います。ライブ視聴者の皆さんね、夜遅くまでどうもありがとうございます。はい。それでは、柴さん、バトンタッチしますので、よろしくお願いします。はい、本当にすいません、遅い時間になりました。ありがとうございます。しばらくお預けかな、どうかな、わかりませんけども、これはアーカイブ残します、残はい、る。第2回ヒーローインタビューも、ゲリラのやつは配信後にアーカイブ残しますので、後でゆっくりご覧になっていただいても結構だと思います。ただね、はい、この辺はね、もうゲリラですので、まあ、運が良かったらね、見ていただければと思います。すいません、じゃあ、翔さんお願いします。はい、そうですね。本当にありがとうございました。自分にとってもこれからこう勉強をさせていただくっていう機会が非常にありがたいと思ってます。特にやっぱり御朱印についてはですね、やっぱり自分の本当に研鑽の場だとも思ってますし、やはりこういったことを仏教に関わることを、さまざまなことをやっぱり多くの人たちに知ってもらいたいっていうのが私は一つの願いでもございます。その中で、やっぱり自分もそこからもう一歩踏み込んでもっと勉強したいっていう気持ちがさらに、深まっているきっかけにしてもらっているのが本当に嬉しいです。で、また合わせて、来月もそうですけれども、来月の9月限定御朱印もそうですけども、それに合わせて、またヒロさんと初めてね、ライブやらせていただいた去年の9月の時に、記念で出させていただきました、きらめきりくのですね、直書きバージョンといたしまして、きらめきりく天書を頒布予定しております、していこうかなって考えております。少し9月からちょっと過ぎちゃうかもしれませんけれども、また見ていただけると嬉しいかなと思っております。また改めて告知はさせていただきますので、よろしくお願いいたします。また先ほどのガルーダもそうですね、お任せ的なものも含めて、これからさらなる展開を見せていきたいなって考えております。これについても本当にもうヒロさんを含めてこう見てくださっている多くの方々がすごい背中を押してくれているので、私はちょっとその温かさに触れて、生かされてるんだなっていうことを改めて実感いたし
しております。本日は本当長時間ありがとうございます。見ていただいてありがとうございました。またこれからも引き続きヒロさんと共に、ヒーローインタビュー続けてまいりますので、ぜひ、ご覧いただければと思いますので、よろしくお願いいたします。本日は誠にありがとうございました。はい、シワさんどうもありがとうございます。シワさんあれですね、第2回ヒーローインタビュー、ゲリラ配信になりますけど、この時はあれですね、今シワさんがちょっと言ってくれた極め切り九天章のちょっとお話と、あと僕の第2回ご縁フェスどことどこっていうこの、ね、公式発表、はいはい、これで30分いけそうですね。そうですね、いっぱいいっぱいですね。はい、僕も男なんで、言ったことはちょっと有言実行したいので、本当に30分でバシッといきますので、はい、ね、もしかしたら話してる途中に、バサッていう可能性もありますので、はい、ね。で、最後にちょっといいですか、さっきちょっとコメントで、なんでヒロさん30分なんですかっていう方がいたので、ちょっとそこだけ僕ちょっと補足させてもらいたいんですけど、もう本当僕のライブって本当に始まりは9時半とか、9時とかってなるんですけど、終わりが1時間で終わるのか、1時間半で終わるのか、2時間で終わるのかって皆さんわからないじゃないですか。だとやっぱり皆さんこう終わりが見えないと、ね、この時間に寝ようと思ってたとか、この時間にちょっと何かしたかったっていうことも、やっぱりね、どうしようかどうしようかってなっちゃうので、僕もちょっとライブ視聴者側の目線に立った時に、やっぱりこう、始まりと終わりが、やっぱりちゃんと時間がちゃんと決まるライブっていうのも、やっぱり一つぐらいあっても、なんかきっとそれもいいのかなと思ったので、スペシャル対談ライブ、振り返りライブ、ご縁フェス、どちらかというとこう時間がね、短いのか長いのかっていうライブの尺があるので、このヒーローインタビューだけは皆さんにとってもう9時半に始まったら10時に終わる。ね、10時以降は皆さんそれぞれのご予定をね、いろいろこう入れていただきながらっていうのはそういうね、ライブができたらなと思います。ただゲリラになっちゃうのでね、いつ始まるかわからないっていうところもあるので、なんですけどね、ちゃんとアーカイブの録画にも残しますので、ライブで見ていただいた方はたまたまラッキーでご覧いただければと思いますし、ね、アーカイブでゆっくりご覧になっていただくのもいいと思いますので、ね、よろしくお願いします。お願いいたします。はい。よろしくお願いします。それでは、シワさん、例の決め台詞で、ね、皆さんとお別れしたいと思いますので、皆さん、例の感謝のコメントの準備は整いましたでしょうか。ね、遅くなってすみませんでした。ありがとうございます。今日は農村員の星さん、そして、矢井田神社の福田さんがですね、このライブに遊びに来てくれました。ね、他にももしかしたら気づいてなかった、反応できなかったね、自社の方もいらっしゃったらね、大変申し訳ございません。どうもありがとうございました。それでは、翔さん、準備 OK ですか？はい、OK です。はい、それでは、行きたいと思います。皆さん、準備 OK でしょうか？それでは、行きます。皆さん、どうもありがとうございました。それでは、ご縁に感謝。はい、ありがとうございました。シワさん、皆さんどうもありがとうございます。おやすみなさい。おやすみなさい。ありがとうございました。